ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢。あら魔理沙、今日は嬉しそうね。もしかして美味しいキノコを買ったのかしら？買ったんじゃなくて見つけたんだぜ、松茸。魔理沙、松茸なんて食べたことないわよ。そうだぜ、松茸はいい香りがするから、今日は松茸ご飯にしていい香りを楽しもうぜ。魔理沙、もう我慢できないわ、ガブガブ。おい霊夢ちゃんと香りを楽しまないともったいないんだぜ。ゆっくり健康食品解説。というわけで今回は松茸の栄養について解説するぜ。松茸は香りがいいわよね。松茸はキシメジかキシメジ属のキノコの一種で、現在では高級キノコの一つだな。そうね、松茸は高級キノコよね。でもどうして高いのかしら？やっぱりあんまり取れないからかしら？そうなんだぜ霊夢、松茸は赤松の林に生えていて、それ以外にも針葉樹が多い林でも生えることがあるんだ。取れる地域が限定的なのね。それだけじゃないんだぜ、松茸は成長すると傘が開き、そうなってしまうと香りが弱くなってしまうんだ。なので、あまり成長していない松茸を見つけるんだが、これが難しく1日で取れる量が少ないんだ。私なら、匂いで松茸をどんどん採取するわよ、くんか。トリュフを見つける豚みたいなんだぜ。そして松茸が高い最大の理由は人工栽培ができないんだぜ。確かに、松茸って林や山に生えてるのを採取するイメージね。そうなんだぜ、実は昔は椎茸や舞茸は高級キノコだったんだ。しかしこれらのキノコは人工栽培することができるので、松茸より価格が低いんだ。ちなみに昔の松茸は価格の低いキノコだったんだぜ。そうなの？今はない失われた栽培技術があったのかしら？いい線をついてないな霊夢、実は松茸が生える赤松は燃料として利用されていたため、昔は赤松が成長するための環境を整えていたんだ。そういったわけで昔は赤松林が多く、そこに入ると松茸がわんさかあったそうなんだぜ。松茸がいっぱい食べれるなんて、昔の人は羨ましいわ。何言ってんのよ、椎茸や舞茸を食べれる、あんたがいる時代の方が羨ましいわ。うわぁ、ご先祖様がやってきたわ。霊夢はご先祖様の胃袋の遺伝子を確実に受け継いでいるんだぜ。霊夢だったらしめじの方がいいと思うぜ、しめじは味が美味しいからな。そういったわけで香り松茸、味しめじという言葉もあるんだ。香りを楽しむ前にバクバク食べる霊夢にはしめじがちょうどいいんだぜ。何言ってんのよ、これから松茸の香りを楽しむ予定なのよ。それならバカ松茸はどうだ霊夢？もう魔理沙バカにしないでよ、そんな松茸あるわけないわよ。落ち着くんだぜ霊夢、バカ松茸は本当に存在しているんだ。バカ松茸は松茸と近い種類のキノコで、味、風味そして香りも松茸に近く。これらすべて松茸よりも良いと評価されているんだ。松茸よりもいい香りなの？そうなんだぜ、そんなバカ松茸は現在の松茸同様、レアなキノコなんだ。しかし松茸とは違い人工栽培ができるようになった結果、バカ松茸が松茸の代わりになる日も来ると思うんだ。香りも良くて、人工栽培で大量生産ができるなら、もう松茸が食べられる機会が少なくなってくるかもね。まあ、そんな時になるまでは松茸を味わおうぜ霊夢。変な生き物チャンネルさんでも解説していて、動画概要欄にリンクを貼ってるので、こっちも見てくれだぜ。そんな松茸は日本だけではなく、アジアとヨーロッパ、北アメリカでも分布しているんだが、欧米人にとっては松茸の香りが嫌いな人が多く。革靴にこもった匂い、軍人の靴下の匂い、数ヶ月間風呂に入っていない不潔な人の匂いと酷評されているんだ。そういったわけで欧米で採れた松茸は輸出されることが多く、アメリカ、カナダでは白っぽい、近い種の松茸が日本に入っているんだ。海外だと香りが嫌いな人がいるのね、文化の違いだから仕方ないのね。ちなみに中国では松茸は薬として服用する程度で、松茸を食べる日本人は世界の中では少数派なんだ。海外から輸入されてきた松茸は日本とほとんど同じ品質で香りもいいんだが、輸入されるのに長い時間がかかっているため、時間の経過とともに香りが弱くなってしまい、その結果輸入の松茸よりも国産の松茸の方が香りが強いんだ。松茸の旬は基本9月から10月の間であり、東北地方では8月末に収穫され、九州では11月まで収穫されるんだ。松茸は収穫すると時間の経過とともに香りが弱くなるから、旬の間に食べたいわね。次は松茸の歴史について解説するぜ。日本で松茸が食べ始められたのは縄文時代とされ、東北地方の縄文遺跡では松茸のような土器が発見されたんだ。
キノコは見極めて採取するだけで手に入るため、食べられていたと考えられるが、松茸のような土器は男性器を模したものという可能性もあるんだぜ。昔は子孫を残すのが難しい時代だったからな。松茸は万葉集にも登場していて、高松の、この峰も背に、傘立てて、道盛りたる、秋の花の良さ。という歌があり、傘立てては松茸のことで、秋の香りは松茸の香りのことなんだ。この歌は、峰も狭いほどにいっぱい生えている、秋の松茸の香りが最高なんだぜという、貴族が松茸狩りに行って、辺り一面に生えている松茸の香りを感じているんだ。歌からも当時は松茸が高級品ではなく、たくさんあるキノコだというのがわかるわね。松茸が好きな人物に豊臣秀吉がいるんだ。そんなため家臣たちが秀吉と松茸狩りに行った時、事前に通る道に松茸を植えていたという話なんかもあるんだ。江戸時代では松茸は庶民の食材で、料理物語、料理項目調味章などの料理書でも松茸料理が書かれ、俳句でも松茸に関する作品も存在するんだ。しかし現在になると松茸が生える林などの管理をする人が減少していき、松茸の生産量が減ったことで、松茸は庶民の食材から高級食材となっていったんだ。次は松茸の栄養について解説するぜ。はい、マリサ先生。松茸 100g あたりのカロリーは 23kcal で、タンパク質は 2g、脂質は 0.46g、炭水化物は 8.2g、食物繊維は 4.7g なんだぜ。松茸は高級だけどキノコらしく低カロリーで、食物繊維が多いわね。そうだな、松茸だけではなくキノコ全般は水に溶けにくい不溶性食物繊維が多く含まれているんだ。不溶性食物繊維は水を吸って大きくなるので、腸内で膨らんで腸を刺激するんだ。腸を刺激すると腸の蠕動運動が活発になって、便がスムーズに動き便秘の改善につながるんだ。さらに不溶性食物繊維は繊維質でありよく噛まないと、喉に通らないので、自然と噛む回数が増えることで、満腹中枢が刺激され食べ過ぎの防止、唾液がよく出ることででんぷんの消化を助ける、唾液の殺菌効果によって虫歯を予防してくれるんだ。よく噛むといろんないいことがあるってよく聞くわね。松茸は高いから他のキノコよりよく噛んで味わうわよ。松茸に多く含まれるビタミンには、カルシウムやリンの吸収率を上げるビタミン D、アルコールを分解するナイアシンが多く含まれているんだ。特にナイアシンは松茸 42g ほどで1日分摂取でき、お酒との相性がいいんだ。そして松茸の香りを楽しみながら日本酒を味わうと美味しいそうなんだぜ。はぁ、匂いがわかんなくなるぐらい飲んだけど、松茸と日本酒は最高じゃぁ。じゃぁ、解説中に入ってこないでちょうだい。他には細胞分裂に関わる葉酸、タンパク質、脂質、炭水化物の代謝を助けるパントテン酸が多く含まれているんだ。ミネラルに関しては余分なナトリウムを排出し血圧を下げるカリウム、体内にある多くの酵素の成分となる銅が多く含まれているんだ。松茸といったらあのいい香りよね。そうだな、あの松茸の独特な香りは松茸オールといって、人工的にも生成され、添加物としても用されている成分なんだ。そういったわけで松茸のお吸い物の多くは、人工的に作られた松茸オールが使われているんだ。さらに松茸オールには食欲増進や消化酵素の分泌を促してくれ、食欲の秋を楽しむのにちょうどいい成分なんだぜ。そうだったのね、いっぱい香りを嗅いで、食欲の秋を楽しむわよマリサ。松茸の香りを十分に楽しむなら焼いたり煎ったりするのがいいんだ。焼く前には松茸の傘に切り込みを入れて香りが出ていきやすいようにし、塩を全体に軽く振り、炭火焼きで焼くといいが、家庭では難しいので、オーブントースターにアルミホイルを敷いて、2から3分余熱を加え、松茸の断面を上にして入れ、5分ほど焼くとアルミホイルに松茸の水分が溜まったら完成の目安だぜ。スーハースーハー、松茸の香りを嗅ぐイメージトレーニングで、香りを嗅ぐ練習をするわよ。はぁ、霊夢、お前も一緒に飲まんか、はぁ。じゃあ、酒臭い。次は松茸の選び方、保存方法について解説するぜ。松茸は傘が開くとそこから香りが逃げていくので、傘が半分ほど開いているのがちょうどいいんだ。傘の裏が黒ずんでいるものは香りが逃げていることが多いので、避けた方がいいぜ。保存する場合は湿らせたキッチンペーパーに包んで、ナイロン袋に入れて冷蔵庫に入れるといいぜ。時間が経つと香りが弱くなってくるので、保存していても早く食べるのがいいんだ。ここまでのご視聴ありがとうございます。ありがとうなんだぜ。もしこの動画が面白かったらチャンネル登録していってね。登録すると新しい動画を見つけやすくなるわよ。ベル通知をすると通知が来て便利だぜ。
高評価ボタンを押すとチャンネル主が喜ぶわよ。さあマリサ、松茸を食べるわよ。わかったんだぜ。マリサ将軍、我らの香りはいかがでしょうか。うわ、なんなんだぜ。我らはキノコ軍団の特殊部隊、松茸軍です。さあマリサ将軍、今こそタケノコ軍団を倒し、真の天下統一を果たすのです。うおうおう、わかったんだぜ。キノコ派は正義なんだぜ。何言ってんのよマリサ。この戦いが終わったら霊夢幕府を開くわよ。うおうおう、今回も私たちの勝利よ。風向きは追い風です。今回の勝利も確実に違いありません。霊夢軍曹、今回はキノコ軍が勝ち星をあげるんだぜ。我らにお任せを。助っ人を集めてまいりました。松茸は最高ぜ。全然におわんざ。霊夢、お前がタケノコ派だなんて、ヒヒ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 ヒ、おばあちゃん悲しいわよ。ヒヒヒヒ、何回ヒヒ言うかわかんないけど、ご先祖様はキノコ派だったなんて。ですが、ご安心ください霊夢軍曹。こちらには霊長類最強女子の。じゃあ、鬼の私でもあの人間相手はいくら頭があっても足りないぞ。あ、私今日は CM の撮影があるので。あ。実はそちらの助っ人の仕事のスケジュールがあるときに戦いを挑んだんだ。なんとキノコの松茸軍、敵ながらあったれ。ちょっと何感心してんのよ。隙ありなんだぜ。今回はキノコ派の勝利なんだぜ。じゃあ